黄色から、これやってなかったんだ。大体予想のつく範囲内だ。僕のやることくらいはそんな風に諦めていた。大概やってみなきゃわからないが、失敗などはしたくないや。安牌を切って上がれない。友人を横目で羨んで胸の中苦しくなって、あんな風になんて思っているのなら、人参をぶら下げられた馬のようにワクワクするような旅にさ出ようか。下ろしたての筆を手に目いっぱい走らしてみよう。真っ白なキャンバスの上、ありのままに滲んだっていい。ましてやルールなんてない、ごちゃ混ぜのマーブル模様の君らしい色。君色からお届けしました。ありがとう。